ではチャプター6、森の小屋で起きた爆発的現象。爆発的現象。これ3枚。あ、爆、え、え、被害者が一人じゃない。登場人物が8名、すごいな。何が爆発したんだろうこれ。なんだ、手に何かマークがついている。レバーに小さなハゲハゲが結ばれている。ちょっと読めないな。ルビ振ってくれないでこれ読めないや。なんて書いてんだろう。引き金引きな。何らかの装置を使ってこれをオンにする仕組みになっている。腐ったリンゴと青いリンゴ。花瓶の中に爆弾が。マジで。わあ、封印された器に狙いを定めて像を発動すると空気も器も消滅する。空気の量は減少したが容器内は真空にはならない。金が含まれている場合がある。例えば海水がターゲットに適している。ターゲットを狙って金を獲得する。なるほどね。誰もが欲しがるんだなこの像が。小山からさらに高難有機物へと進む。遺体が必要。自然発火。凍結って知らないな。凍結あった。密閉したボトルに入った水を凍らせるときには注意が必要。爆発してガラスの破片が。でもこの命令は入ってないんだよね。トリガーを引くとグリフの入力が意味のあるものであれば、ゾウの目から見えるターゲットに対して意図した能力を発動する。目が赤いと準備でトリガーを引くと、これなんだ、目が青い場合はこれの入力しかできない。その後の後は赤くなる。これとこれの違いなんだろう。あ、1と2なのかな。なんかな。これで以上かな。この部屋はね、まだあった。何のパーツ？扉？扉か。扉がなんかすごい力で
ぶち上げられたって感じがするね、向こう側から。そしたらこんなことになった。なんだろうな、扉開けて侵入してきたこの二人組がこの部屋に入ってきたタイミングで、だからあれでしょ、この扉に引き金がセットされてて、開けたことによってこれが起動するみたいなやつや。そういうことじゃん。こっちもこっちだもんな。関係ある人物が出てきた。余計コイン、コイン。ああ、この二人さっきのあれやな、これが親子だったの、もしかして前回ずっと勘違いしてたんじゃん。ここに対するのが特にない。あ、じゃあこの人からか、クラウズレーさん、あの偉い人な。新司会等が出現。ウォルターキン、これなのかな。だよね、入れとくか、ウォルターキーンで。こいつが池コインと言ってたけど、いやでもこいつは黒じゃないからゴールデンダブロンなのでは。でリトルビップ、もう一人の名前なんだっけ、ルシア・スミスだっけ、デビッド・ゴランはあの人でしょ。嘘。あっそう、あっそう、ここ同じ人だよね、髪の色同じか。カカシが入っている。怪しいなぁ。息をしているが意識を失っている。まだ死んではいない。この3人があと誰かだよね。ああ、死体が欲しいっていう。てか、隠れてるじいさん誰だ？これ、なんか前に出てきた人じゃなかったっけ？この鼻に見覚えがある気がするな。2馬車持ってるけどね。アーディーバーハム、いや、なんだこれは。おー、以上ですか。何これ。
何を入れろというのだ。ああ、意味を入れろってことか。もうそこまで来てんだ。この人をね、ちょっとどっかで見たなっていう記憶があんねん。違うか、違うよな。違うか。俺ではないよね。気のせいでした。何が起こっていますかだよな。帽子とか持っているものから、あ、鍵開ける人と戦闘員みたいな感じだよね。鍵開け戦闘員二馬車持ち、うん、二馬車があるから、ジャックナイルスがじゃあ鍵開けのあの人だとするやん。で、アーリー・エイブが、うん、こいつだとするやん。と、こいつは、襲われた側で、でもここに乗ってないんだよね。ここは狙われたんでしょ？この場所は。ウォルター・キーン海賊団に狙われて、この人の、ここが親子なのね。だから、惚れ薬、この人が前回言った惚れ薬はこいつってって感じだな。で、この人は何でも嫌で、今回は死体を調達するっていうミッションを、あの、偉い人から、まあ、あの人、政治の人だし、科学の人だから、あの人から命令されてやってた。ら、なんか嗅ぎつけたからなのか、泥棒が3人現れたんだけど、全員やりましたって感じだな。カカシの意味はわからんね。死体がカカシになったみたいなやつ？有機物を無機物に変えるみたいな、なんか最初にあったもんな。まずは人物埋めちゃいたいんだけどね、これ、エドモンド・クラウゼだったらやばいけど、嘘、同じ人じゃないだろ、これ。え？エドモンド・クラウゼってさ、俺よ？これ、カツラだったの？え、マジ？カツラ？こんなんでできたらもう見た目でもわかんないのか。マジか。いや、ここに EC って書いてあったからね。確かに。着てるものもリッチっちゃリッチか。はい。そしたら、誰々が何かを欲した。誰々は共犯者と何々を届けた。入った瞬間、何々は突然何々を何々した。そこで一緒に何々、プッシュした何々の何々を何々した。何々が部屋に入った時、何々を。今の、水が爆発し、この二人が中に入って、ウォルター・キーンが、違うか。デビッド・ガランが死体を欲したのかな。ウォルター・キーンは共犯者と鍵を届けた。いや、なんかこの辺おかしいおかしい。った瞬間、デビッド・ゴランは突然、デビッド・ゴランを
あれどっかに共犯関係だったのかこの二人ってかな。王出した。この人武器持ってたっけ。殴打するような武器ないかも。じゃあ殴ったのは暴力担当だったのかね。アーディーが当社のうちエドモンド・グラズレーは実験中なのか。花瓶の水を凍結した。ないわ。ないかも。入ってるのってこのマークでしょ。吸引じゃないの。これの第2フェーズみたいな。吸引だわ。だ爆発ではなくて真空。真空。入れられそうなものから入れるか。これ黄金。増加と減少。ちょっと待って、これ変にここに入れちゃったせいで。いや、そんなことないか。今はこれは取っても、そうだよね。あれ、ここの選択肢にあるんだ。吸引と吐き出し。減少と増加が対応関係ではあるんだよな。
なんだろう、ね、熱を奪って熱を取り出すみたいな。増加と減少ではなんか説明ができないんだよな、この現象って。熱、熱という熱空気、有機物、空気の量は減少したが真空にはならない。何を言い表してんだこれ。あ、やば、わからんな。こう何がヒントになってんだ。これさ、だから死体があるよって言って持ってきたらカカシが入ってて騙されたっていう状況か。最初からはめられたんだ。死体が欲しいですってなんか言ったらこういうのが来たけど、実はこれがもう嘘でこいつらが入り込んできたんだ。うん、びっくりするほどこれが情報がないんだよね。なんだこれ。狙ってる、今まで狙ってきた人たちのやつ。場所が間違ってて、ここは合ってた。今何入れてたっけ。ここは間違ってるのと、あとどこだろう。こことここ、この2つが間違ってる。爆発したのは花瓶よ。花瓶の空気を 何したんでしょうか。増加させたんでしょうか。ちょっと待って、ちょっと待って。あかん。ちょっと待てよ。ちょっと待てよ。これ読まない。これ読まずに、読まない。溶けてないよ。マゲムこれ溶けた判定になんの？分かってないよ。
花瓶の空気を増加してそのまま爆発させたってこと？花瓶の空気を増加させるっていう命令を入れられて、これをこの扉を開けたのがトリガーになって、こいつが花瓶を増加するっていうのが発動して、この空気が発動して爆発したのかな。え、そんなことは起きますと、やば、こんな解き方するやつおんの。こっちが吸収で逆のやつが増加なのかな。やっぱりこれもそうだよね、吸って吐き出すっていう風な意味合いか。消滅。有機物。有機物を増加させると腐るとかってこと？吸います、熱、有機物。そうかな、違う気がするな。吸収発射でしょ、逆だ、吸収と発射、もしくは爆発、増加。これをもとに、これが空気、これが有機物、これが熱だから、増加、空気、じゃあ有機物の熱を増加、有機物の熱を吸収だから凍結と爆破までいた。エネルギーを操作するのがこいつの役割。吸います、有機物、器は有機物ではないから、ん、ちょっと待って、空気も器も消滅してしまったっておかしくないか。熱をって書いてないからか。熱をってやってないとその物体を消すの？やばすぎないこの物体。ちゃんと3つ全部入れないとやばいんだ。吐き出せ、空気、吸え、空気か、空気吸え。依然として完全な真空にならなかったっていう部分は分からん。吸え、黄金、増やせ、黄金。これ強いよね。最初の一粒でもあれば無限に増殖できる。つまりこれ何？いや、これは分かんないか。
有機物の何かを増やせ。死体を持ってくるってのは何なんだ。あ、ここの剣はここの剣か。増やせ有機物の熱。ああ、これはそうだね。吸って吐くっていうのを、いや、そんなわけないか。赤い時は吐き出す準備ができている時、青い時は吸う準備、何も入ってないよみたいな時だよね。その後が赤くなるってことは、吸ったものは絶対吐かないといけない。減らしたもの、ん？うん。増加と減少ってなんか変な気がするね。そしたら吸収と吐き出しじゃないのか。吸収と発射じゃないんだこれ。でここで使ったのは発射空気だから、吸った空気を一気に吐き出したことで、つまりそれって爆発でしょっていうことね。森の隠れ小屋に入るため、ウォルターキーはエドモンドの実験用に死体を届けるふりをした。新義語の男たちはエドモンドの部下を追い打ち、エドモンドは書斎に閉じこもった。ノコギリで切り裂いている間にエドモンドは大ごとを使った罠を使い、新者の二人を殺害した。この人は生きてるし、例のあいつも生きてんだね。ああ、病院送り。違う、生きてる。エドモンド・クラウズレーは爆風に巻き込まれ重傷を負い、その後に亡くなりました。そうなんだ。いや、ここで活動してたクラウズレーも目的を達成することなく死んでしまいましたか。これがチャプター2でした。なるほどね。じゃあチャプターごとに登場人物、いや、まあこれはあれか、こっから関連してるか。次までこの人のショーって感じは、どっちかっていうと、どっちかよね、この人とそのエドモンドの二人組がなんかやってるよねっていうのになんか巻き込まれてる。いや、そういうわけでもない、そういうわけでもないな。わからんね。あとはこんな感じ。これチャプターいくつなんだろう。どのぐらい楽しめるのかな。とね、スティームの実績、わからないな。いや、11かな。チャプター11ぐらいまである。では、じゃあ次回行きましょう。お疲れ様でした。